今回は柿のサラダ2種類を作ってみたいと思います。1つ目は塩昆布と柚子胡椒、ポン酢のドレッシングで一口大に切った柿をあえてみました。赤いのはローゼルの実のピクルスです。1時間くらい寝かしておくと柿の甘さとドレッシングの旨味が調和してより一層美味しくなります。2つ目はコールスローを作ります。いつもは細めの拍子切りにしますが、今回は見送り抜いてコロコロ食感を楽しんでみたいと思います。何かのおまけでついてきたこのプラスチックのナイフはくり抜く作業にとても重宝しています。人参とキャベツを千切りにしていきます。キャベツは芯も甘いので後でまとめて細かく切っていきます。千切りというより850切りぐらいがちょうどいいと個人的には思います。人参と合わせて塩もみします。よくもみ込んだら10分ぐらい置いておきます。水分をしっかり絞ったらボウルに入れて柿を加えます。隠し味にガラスープの素を入れたら優しくかき混ぜます。柿はどんな調味料とも相性抜群。バルサミコ酢やカルパッチョ、白和えもとても美味しいのでぜひお試しください。ぜひカレーと一緒に食べてみてください。カレーの辛みとコールスローの甘酸っぱさが奏でるハーモニー、癖になります。お弁当にも入れちゃいました。柿は栄養満点、万能フルーツですが糖分が多めなので食べ過ぎ注意です。また見ても良いと思われたらチャンネル登録お願いします。